母上は1955年のアメリカ合衆国の恋愛映画。監督はヘンリー・キング。出演はジェニファー・ジョーンズとウィリアム・ホールデンなど。ベルギー人と中国人の血を引く女性医師班数人の同盟の自伝的小説を映画化した作品である。主題歌、母上は第28回アカデミー賞歌曲賞を受賞し、多くの歌手によりカバーされている。 同曲を作曲したサミー・フェインは、ジャコモ・プッチーニの歌劇、蝶々夫人のアリア、ある晴れた日に、を参考に作曲した。1949年、第二次大戦直後の香港。中国とイギリスのハーフのジョイハム・スーインは、病院勤めを続けながら、祖国である中国に帰る機会を伺っていた。スーインの夫は、中国国民党の将校だったが戦死し、中国は敵である。 共産党に支配されつつあった。しかし、孤独なスウインは、医者として、中国の貧しい人々に尽くすという思いに生きる、希望を見出していた。そんな時、アメリカ人の特派員マークと知り合うスウイン。二人は、恋に落ち、結婚を意識し始めた。お互いに、相手のためならば住む国は選ばない、覚悟のスウインとマーク。だが、マークには別居中の妻がおり、 恋人たちの関係は、香港の白人社会や病院上層部に、スキャンダル視された。離婚の話し合いが難航する中、朝鮮戦争の取材を命じられるマーク。スウィンは居づらくなった病院を辞め、友人宅で、マークの帰りを待ち続けた。しかし、そこに届いたのは、マークの戦死の知らせだった。ジェニファー・ジョーンズ、吹き替えの名版シリーズテレビ吹き替え音声収録。 DVD と BD にはネットテレビ版の日本語吹き替えが収録。ポール・フランシス・ウェブスター作詞、サミー・フェイン作曲による主題歌、ボ母ー・はーセスが歌い、第28回アカデミー賞歌曲賞を受賞。映画音楽史上屈指の名作と言われる、この主題歌は、1960年にコニー・フランシス、1963年にアンディ・ウィリアムス、 1964年にフランク・シナトラやマット・モンロー。1966年にナット・キング・コール。1995年にエンゲルベルト・フンパーディンクがカバーするなど、多くの歌手によりカバーされており、1955年12月には、雪村泉が映画の日本語タイトルと同じ、5条というタイトルで一番は英語でカバーし、 2番は、佐柄木隆夫が訳した日本語の歌詞でカバーしたバージョンをシングルで発売している。ロッテントマトズによれば、15件の評論の内高評価は53%に当たる発見で、平均点は10点満点中6点となっている。ありがとうございます。